那你的家人呢？你的家人会不会担心你啊？就你的妈妈？会，因为他们看到好像看的新闻，对，就比较他们会觉得哇，好可怕，就是。对对对，就是日本的新闻也是一样的，上海封城了，然后很恐怖的样子，就是阿根廷也是一样的嘛。就是他们跟我说不不，你没事吧？我没看了，吧吧，然后说我还好，就是我不能出门而已啊。嗯，哦，那你吃了够吗？够啊，嗯，那哦，行 ，OK。对对对。ニュースとかで、白菜とかが、1個70元とかで、はいはい。売るっていうね、よろしくないニュースがあったりとか、でもうん。それでも買う人がいるんですよ。そああ、のそれくら本当い、なの？本当よ。私も見ましたし、あるスー見パーた。で。玉ねぎ1個20元。1個20元？そんな高いの？わあ。買ったの、そそのれくで。らい大変だったの。私は買ってないよ。さすあ、が買っにて買なわい。ないよ。買わないああ。よ。買わない。じゃあそれ、教室とかどうしてんの？じゃあ。まあ当然開あ、けないよね。もう開けないから、全部閉まってますよ。3月の初旬からもずっと閉めてますよ。の社長としてなんか絶望的になんないですか？やべ、金入ってこねえよみたいな。そうよ。そうでしなるょ？よ。なるでしょ？なるよ。どうしだてんの？から、その焦りは。お茶食べてますね。茶室で。親とか、まあ、日本の友達とか心配されないですか？親も最初はやっぱり日本でニュースがすごいんで大丈夫みたいな。日本ってニュースがすごいこう大げさじゃないですか。確かにスーパーとか買いだめする人とかも見ましたけど、スーパーも一時的には物がなかったですけど、まあでも言ってもそう毎日物がないというわけでもなかったんですけど。なんか今サイレンになってない？そうそう、救急車。まあ多分みんな迎えに来られる。検査を受けて陽性の人は多分隔離施設に運ばれる。まあ、でもそれって救急車が来るの？場所にもよるらしいんですけど、私の知り合い、そこではないですけど、違うところの人はなんか救急車でバーって迎えに来て。今外見えんの？ちなみに。もう真っ見暗えか。ますよ。人いない。一人もいない。人がいない上海なんて初めてなんだよ、俺。何の音もしない。この黄色いやつは本茶をそう飛そう行場でそう。す。だって今飛行場は使ってないでしょ、誰も。そう、だから昔っていうか、普通の時は飛行機の離発着が見えたんですけど、でも今全然。ちなみに外は見れますか？ベランダとかから。あれですよ、マンションの敷地しか見れないんで。PCR の、見えます？赤くなってるところ PCR の。ちょっと道も見えますけど、まあ当然走ってないし、カシカシ。あ、バイルスいるよって言って、大丈夫。今日。バイルスいるよって言ってんの？バイルス大丈夫、大丈夫。今日消毒したから。怖かった。いや、だから家とかも本当になんかもうだんだんぐっちゃぐちゃになっていくそから、うもうなんなんだ。かひどいもんですよ、もう。バイルス怖雨。いんだね。バイルス怖いっていう、ちゃんとそういう意識があるんだね。惑星。あ、出た出た。惑星か、そうそう。惑星。プラ板で惑星とかね、作ってみたりとか。子育ての中で一番大変なことは何ですか？隔離期間中。子供のなんか精神衛生かなって思いますね。なんか、家にずっといたら、なんか精神に影響きたしそうって思うことかなって思いますね。本当についてないんですけど、隔離の前日に冷蔵庫壊れたんですよ。どうすんだよ、それ。いや、マジ本当笑えないです。冷蔵庫壊れたの？ そう。どうすんの？プッシーが1日から閉まるってなったんで、28日ぐらいに買い物した。で、冷蔵庫とか冷凍庫にめちゃめちゃ入れたら、多分それが悪かったせいか、どんどん溶け始めて、これまずいと思って、野菜を腐らせないために、こういうね、持ってきた。水に入れて、こういうの。何これ？ここに水を入れて、タイなんですけど、これ政府からもらったやつで、その下のところを切って、水に入れたら、乾燥しないから、とりあえずこれで、本当に？結構ね、
元気ですよこの白菜くん。それは どこに届けられるの？家の前にポコンって置かれるの？それ家の門の前に置かれるの？なんかそのまあマンションがあるじゃないですか、うん、塔のなんていうのか住じゃん、そこの班長みたいな人たちがまとめて、うん、でそれで届く感じです、うんうん、それ冷蔵庫見たいんですけど見せてもらっていいですか？はい、いいですよ。はい、ああそうそう、いけました。これあー相変わらず収納されてる。全部シールが貼ってありますね、どこに何があるのか。はい、懐かしいなこの収納技術。買いだめしといたの？あ、そうそう、玉ねぎも切ってあるな。切ってね、バターで炒めてある。でも玉ねぎだったら別に冷凍庫に入れないで普通に置いときゃいいんじゃないの？あ、でもほら収納するとこんなに少なくなるじゃないですか、これ1個分。あー、そっか、玉ねぎ1個はすごい大きいからスペース取るからさ。そうそうそう、まあ普段ならいいんですけど今回は一応そういう意味で。あー、そっかそっか、買いだめしてるからなるべくそのスペースをちっちゃくしなきゃいけないんだね。そうですね、はい、でこれさえも切って茹でてあります、うんうん、なのでそうそう、このちっちゃくなるんだ。そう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 、これ丸々1個分くらいっていうか、縫合の時とかもすぐそのまま入れる、はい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 、しかもちゃんと揃ってるから、そのなんていうの、冷蔵庫に物入れすぎて冷えないみたいなこともないわけですね。ね、冷凍庫は氷なので、うん、要は氷になるじゃないですか、うん、全部が、はい、なので、はい、冷凍庫は満タンに入れてる方が電気代は節約になるそうです、うん、あ、そうなの？そう、じゃあお互いが冷え合うみたいな感じで。そうそうそう、で冷蔵庫は、うん、冷蔵庫の方は、やっぱり、吹き出し口を封鎖しないとか、明かりが見えるところ、ね、そうそう、明かりが見えるところも封鎖しないとか、はいはいはい、しないと電気代が無駄になっちゃいますね。あ、すげえ。どうも。和田さん、こんにちは。はい、こんにちは。何、はい、俺の歯ブラシはまだあるの？まだありますよ。これ見えます？見えた見えた見えた見え見えた見えた。俺の歯ブラシ。歯ブラシ。その中にしまわれてるんだ。何食ってるの？僕料理ほとんどしないんで、なんか冷凍食品が、うん、まだうちはその配給みたいなこう配られるのがまだ来てないので、はいはいはい、それがなんかこうモメンツとか見てたら結構まあ。うん、出てますけど、まあ、いつ来るかなって、ちょっとそれが。あ、そっか、区によって違うんだ。さっきサーヤに聞いたんだよ。サーヤは、もう来たって言ってたの、そのなんか、いろいろ配給が、食べ物系、野菜系が。あ、本当ですか。そうそうそう。来てない区もあるんだ、まだ。そうなんですよ。なんかね、マンションによっても違うのかな。もう隣のマンションは来たとか。はい、ああ、そうなんだ。外は今どうなってるんですか？外は、ああ、なんか、やばいですね。おお。チャーファン夫婦だね。ジオチャーファン夫婦だね。防護服着てる人しかいないね。おお。彼何してんだあれ。何運んでんのあの人。あ、なんか野菜運んでますね。あ、野菜運んでるんだ。はい。うちにはまだ来てないですけど。隣のマンションの野菜がずっと。あ、これ見えてんの？あれ？おお。すごいね。これは、気づく。これ日本のもんばっかりじゃん。ポタージュとかどこで買ったの？これはどこかな？あ、これはスーパーですね。なんか近くの。あ、日系スーパーか。あと味噌汁もあるね、やっぱり。日本人ですね。味噌汁、そうですね。味噌汁。やはり日本人だな、味噌汁とか。あ、ボンカレーね。はいはい。ザ日本人ですね。そうです。もういかにも料理しませんって感じだね。そうですね。じゃあどうしたの？野菜今あるの？家に。いや、だからすごいの。チャーシューの中で物々交換文化が流行ってて、うち卵あるから醤油と交換しましょうみたいな。はいはいはい。めちゃめちゃ原始的な生活になってますよ。あとはその何でやり取りするの？そのチャーシューの中のグループチャットがあるの？そう、あるのあるあるの。私もチャーシューのグループチャットとかも正直今まで一回も開いたことないんですけど、毎日チェックしてますもん最近。今何があるのかなみたいな。そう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 。あ、卵出てるみたいな。うち醤油あるんで交換できますかみたいな。物々交換が始まってるんだ。さっきもそう、隣の
現所さんからのフルーツいただいて、でも、はいはい、対面で会えないので、はい、お互い会えずで、3回ノックは、はい、食べ物来たよっていうノックにしようっていうのでちょっと冷蔵庫見せてよ。ああ、いいですよ。あ、これが例のあれよ。なんだっけ、ポン、明星。誰？ポンユー。すごい筋肉ムキムキなの。その明星が、我々と一緒、3人中に住んでて、で、この3人中で、このタイ、お魚、配られましたっていう投稿をして、で、それを見た3人中の我々みんなが、このタイを使って、料理をして投稿しまくるっていう。あ、そんなのが流行ったんだ。流行ってたよ。へぇー、知らない。そうだからその民進と同じもの配られて同じ料理を作ってるからもう家族だみたいな。ああそうなんだそうそういうえ何区なの家は。区は町内区です。ああ町内区ね。皆さんやっぱりこうタチウオの冷凍をもらった話とかご存知ですか、うん、はい、みんなタチウオ聞いた。今日聞いたタチウオ、はい、あ、なんかこれ渡されても作れないっていう感じはありますね。まあ同化硬化して食べますけど、タチウオなんて食べたことなかったの。じゃあタイユって自分で調理してなしたことはなかったですね。ああ、じゃあどうしたの、どうやって作ったの、調理したことなかったの。いや、それがだから冷凍できたんですよ。生じゃないからそのまま冷凍庫にまだ眠ってます、はい、これからこっちが冷凍庫これですね。ああ、これかあ、タイユとは初めの頃とかってこの冷凍の肉まんとかもこう山積みにあったりしたんですけど、はいはいはい、もうだいぶ残り少ないね。もう残り少ないですね。もう多分私の家あと1週間限界だと思います本当にもうそしたら最後米だけかも。本当だね。ちょっと不安ですね。昨日その上海市全市民の PCR 検査があったじゃないですか、はいはい、それで外には出たんですか。それがなんか多分我々の党が陽性者がいた党っていうのがあって、うち1日ずれだったんです。今日だったんですよ。だけど一応みんな一斉にやって並ぶわけでしょ。いや並ばなかったんですよ。それもやっぱりフロアごとでした。だから20階の人が終わったら予備鈴が鳴ってそれで降りてきてくださいっていう風になって、はい、もう最低限の接触、まあ、それでもやっぱりエレベーターの乗り降りの時にちょっとやっぱりあったりしたんで、もう完璧にこう避けては無接触ではないですけど。因为反正上次我们得在这个小区自我核酸嘛。啊。然后正好他们敲门的时候，正好我在吃我刚才烤的面包，然后我在吃，然后他们说不要吃东西，这是核酸检测，然后然后就在那边排队，然后就做了那个核酸，然后就反正。也没有很正常就是啊そう、あとはねすごい面白いのが PCR 検査、はいはい、するじゃない、はい、でもみんな気分が落ちてるからこの隔離 で、うん、でこれもねご近所さんが気分を上げるために、うん、ベランダから音響をみんな出して、うん、めちゃめちゃハイな音楽を流して、うん、そう PCR 検査の雰囲気を上げてくっていうそれはそのゆかさんの車を中であったの。そう、これもすごい有名なニュースになって面白い。あとはあれですよ、みんな PCR の時に、うん、すごいメイクアップしてすごいドレッシングして、うん、並んで PCR を受けるっていう、うん、めっちゃおしゃれして PCR 検査するんだ。そうめちゃめちゃすごい高いハイヒール履いたりとか。あ、なんかみんな楽しそうでいいな、うん、なんか楽しそうにしてるだけだからね、みんな頑張って、ハモって、ハモってるだけですけど、ね、本当に大変大変。まあね、こうやってインタビューしてるから、みんな明るく答えてくれてるのは分かるんだけどさ、うん、みんなすげえ、プラス面しか見せないからさ、俺に。うん、まあ、そんなに、ね、沈んでもしょうがないからね、何のいいこともないからね、沈んで。そうなの、気づくんですよ、うん。1日目か3日目ぐらいに、みんな気づくんです。うん、文句言っても何の変化も起きないので、だったらもう、楽しむしかないっていう。強いね、やっぱり庶民は強いな。強い。何してんのじゃあ。インターネット見てますね。ずーっとインターネット見てます。今僕が見てんのは結構マニアなんですけど、
これ何これ。高校生、高校サッカーの最高峰のリーグがあるんですよ、プレミアリーグって。ネクラだからもう全然 OK なんだ。何の問題もない。彼はね、こうサッカーのコーチでみんな明るいように見えるけど、実はジャイナンなんですよ。ちょっとサバイバルブック出そうかなと思ってるんですよ。なんで。じゃあその食べ物どうしてる？いや、何食べてるんですかねっていうようなものしか食べてない。ちょっと冷蔵庫見せてくださいよ。驚きの冷蔵庫ですよ。マジで。なこれだけ。なんもねえ、なんもねえ。こういうのが大事なんです。見てください。何これ。ああ、これサプリね。これ全部プロテイン。わあ、全部プロテインだ。はい、何食ってんのじゃあ。リンゴ。いや、リンゴってリンゴだけかよ。いや、あと米とか。米めっちゃ使ってるでしょ。使ってねえじゃん。もう全然使ってないじゃんこれ。野菜がこう運ばれ、なんか無料で運ばれてきたりとかそういうのないの？あ、来ました来ました。すげえ泥ついてんすよ。ほら。いや別にいいじゃん、泥ついてたって洗えばいいだけの話じゃん。俺ね、せこいと思うんすよね、そういうの。これで見てください、みんなコメント欄に、うん、あ、やっぱりゃんすーはすごい、りゃんすーはちゃんと料理もできて自立してってなる狙いじゃないですか。で何やこいつみたいな。ちょっと待って、竹内さんは料理するんですか？うん、いや料理しますよ普通に。自分をうわー操作してるわ、印象操作するわけないでしょ。ちょっと待って、なんか簡単じゃん、洗うだけじゃん。俺がダメな人間みたいな。ダメ人間、俺と一緒にしないで。超面白い、相変わらずだな。まあでも全然なんかあれですね、その今大変な時期なのにそんな感じしないね。まあカメラ回ってるし。そうだよ。カメラ回ってなかったらいくらでも暗くできますよっていう。運動はしてないの？さあ、犬と家をうろうろと2キロぐらい歩いてます。は？家の中で2キロどうやって歩くの？普通に犬を紐つけてつないでうろうろしてます。2キロって相当だよ。だってそうですね、20分ぐらいとか30分ぐらい、うん、30分ずっと家の中歩いてるの？そうです、止まらずね。ちなみにその外はベランダで外見れますか？ベランダはないんですけど、うん、窓はあるんで。見えますか？見える見える。ああ、いっぱい明かりがついてる、みんな部屋にいる感じ。近くの家のテレビがいっぱい 見れるぞ。そう、見える見える。でもなんかみんなテレビ見てるじゃん。こんなことあんまないよね。うん、まあ普段私も見ないですけど、みんな何してるか、ね、でもまあみんなテレビ見てますね。ねえ、わあ。なんか発見したことありますか、面白かったこととか。あ、こんな鳥って鳴いてるんだみたいな。鳥の鳴き声がめっちゃ聞こえますよね。静かだから。上海にはこんなにいっぱい鳥がいたんだっていう。そうそうそう。ああ、そっかそっか。車も走ってないからもう本当に静かなんだ。本当に静かです。本当に。鳥の鳴き声しかしないですもんね。だからね、朝起きて、今までは外の人の声とか車の声で起きてたんですけど、はいはいはい、最近鳥の声よ。鳥と犬の声で起きるの。鳥と犬の声で起きるんだ。神様が、うん、我々人類にもうストップボタンを押したんだと思います。こ、うん、う感じます。みんな忙しいでしょ。私もそうですけど、竹内さんも、うん、で忙しくてさ、はい、自然の声とか、うん、あとそのちゃんとご飯を食べる経験って、うん、多分ほとんどしてない。食べてるけど食べてないっていう感じ、味わってないでしょ、はい、はいはい。でも今その毎日白菜1個もらうだけですごい感動するんですよ。食べ物に感謝するんだね。感謝するし、そばにいる人とか、その毎日日常で起こる当たり前が全然当たり前じゃないんだっていうことに、そう、強制的に神様が気づかせるためのストップボタンだと私は思ってるんですよ、うん、っていうのを、そう、朝
通さま1日目に起きて感じましたね。ああすごい、全部ストップしたと思って、うん、なるほどね。まあまあ、じゃあ最後の質問ですが、あ、はい、今回の上海のコロナで一番学んだことって何ですか？経済的な言い方をすれば準備、うん、やっぱ大事ですよね。どんなに準備しても崩れてしまうけれど、その準備がなかったら崩れた時生き残れないっていう意味では準備はやっぱ必要、うん、でもぶっちゃけの話さ、もうだって収入が入ってこないわけじゃないですか、まあ、ゼロじゃないですか。ゼロ、そうでしょ。これどうすんの？従業員の給料も払わなきゃいけないし。そうですよ。で、思うこといっぱいありますよ、それは本当に、うん、言ったら明日になっちゃうぐらい思うこと多々ありますけど、うん、でもそういうことを言ってもね、家族も離れてるし、ビザの件も大変だし、うんうん、どうやってそのポジティブに持っていくの、気持ちを。まあ、やっぱりもうこれは僕だけじゃないと、みんな同じだと、うん、ね、よく言うじゃないですか、スポーツやってても天候が暑いから、雨が降ってるから、でも対戦相手も同じ状況で、うん、やっぱ環境を理由にしたところで何も始まらないんですよ。隔離っていうロックダウンが明けて営業も正常に戻った時に、うん、ある意味同業者も含め全員用意ドンじゃないですか、うん、はい、なんか燃えません？いいチームが1体目なくなった時、はい、業績が過去一番良かったんですよ、はい、今回もね、これ開けたら一気にバーンっていこうかなっていうふうには考えてはいます。あ、いや、ありがとうございます。はい、飯作りますよ、今日は作ってください、ね、野菜洗ってください。炒め野菜を作ろうと思ってるんです。ここだけくださいね。じゃあ写真撮って、ちゃんと作りますよ。最高のやつ作りますから。